ほんで、結局、南川には何をかましてこいって言われたの。いや、何が何でも、お前、うん、火を放てと。うん。はい、お前が火をつけなかったら、俺が火をつけるぞ、みたいな。なんかもう、何ですかね。何やねん。何商法やねん、それ、ほんま。いやもうタイトルとは裏腹にもう全然すごい平和なチャンネルやからな。いやそうですね。この前のストリックさんの幻の再結成めっちゃおもろかった、うん、あ本当に、はい、あれまさか本当に出てくれると思ってなかったけど、いやほんまに吉本さんめっちゃおもろかったですね、はい、お菓子くんは結構見てくれてんもんな。いや僕もファンですよ。もう一ファンですよ。もうおグラニー教えてくれたもん、お菓子くんやからな。あ、ありましたね、グラニー。一時ホラーゲームやる言うて、はい、結果俺グラニーなんか1ミリも俺クリアできなかったよ。いや、ほんで僕逆にペイジさんがデスパークやってて、うん、で僕デスパークめっちゃやって、うん、今もデスパークのその、うん、裏面の出し方みたいなとこも覚えて、いやすげえな、ホラーゲームめっちゃ好きで。いや、そう、いや、俺あかんかったわ。いや、でもホラーゲームの配信なんか今もう全くやってないもん、俺も。ああ、確かに、もう。別に、基本的にはやってもええねんけどさ、はい、こっちの怖さとは裏腹にそんなに視聴者数が増えないっていう。いや、まあ。続けなあかんねやろうけど。ベイジさん、ほんまに怖いから進まないじゃないですか。うん、そうやね、そうやね。怖さ買ってまうねん、俺。ホラーゲームの実況者とかの YouTube たまに見るんですけど、うん、あんまりやっぱ恐れてないというか、うん、なるほどね。半分恐れるけど半分はちゃんとゲーム進めないと、うん、視聴者が同じシーンで死ぬばっかりしたら飽きるんで。そう、でもほらグラニーのババアがすぐ殴ってくるから、はい、うん、いや、あれ嫌ですよね、あれ。なんかさ、ちょっとこう、はい、例えばさ、バイオハザードとかのイージーモードとかやったらさ、はい、ある程度ガブガブされてもさ、ちょっと進めたりするやんか。あ、はいはい、うん、その感じがグラニーってなかったでしょ。グラニー一発アウト、ね、一撃アウトでしょ。あれやっぱしんどかったな、本当に怖かったもん。で俺はもうちょっとカシュー君にやっぱり聞きたかったのは、俺は大好きな、はい、ショーパブ楽屋ニュースを。まずそもそも見てる人どうなんですかね。僕らユンボダンプで、うん、もう 4,5 年前がずっと、ショーパブのキサラに、うん、多い時で週 3,4 とかで出てたんです。新宿のね、うん、はい、だからそのショーパブで、あとショーパブいろいろ、いろんな東京だけじゃなくて、うん、その関東近郊にもいろいろあるんで、うん、そういうとこもこうちょこちょこ出させてもらってて、うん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 、でやっぱそのモノマネさんと楽屋でずっと一緒なんで、結構楽屋ニュースをいろいろ聞いてて、ちょっと癖が強い人多いもんな、モノマネさんって。なんですよね、うん、テレビではモノマネの人ってプライベートを出さないですけど、うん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 、だからその皆さんもね、あんまりわからないと思うんですけど、うんうん、やっぱちょっとね、こうなんやろな、うん、なんか前テレビでどなたかが言ってたんですけど、うんうんうん、まあ、全員じゃないですよ、うん、多分一部の人なんですけど、うん、1年目の時からこうモノマネってこうやりだすと、うん、本来の自分の実力以上の受けを取ると。おほほほほほほほ、もっと言うたらそれは似てたらみんなわーって言うから、うずなるよね、うん、はい、確かにモノマネの人って早いもんね、はい、出世がうまいこと言ったら、はい、そうです、うん、だからごく一部の人は、うん、実力と、うん、プライドが噛み合ってない状態になる、うんうん、おうおうおう、そういう一部のモノマネの方が。これはカシュー君の意見じゃないよね、きっとね。違います、違います。テレビで言ってたかな、うん、はい、うんうんうん。何のテレビか忘れましたけど。そういう皆様が楽屋で素の部分で喋るので、うん、まあやっぱこういろいろ。まあカシュー君の意見じゃないやろうけど、これ例えば誰の話をしてんの今。いやいや、うん、誰とかじゃないですか。誰、僕も分かんないです。全般的にってこと、はい、まあそうです。全般ってか、ごく一部いるらしい。全員と思ってもいいわけ、これは。いやいやいや、全然全然全然。全然、全員じゃないです。全然全然。ほとんどいい人です。本当にほとんどいい人ですよ。ほとんどじゃない人は、じゃあ誰なんですか？いやいや、誰、いや、そう、名前はまあ明かせないけど、とまあまあ、楽屋に伝わる、人は、なぜそんなことをしたんだろうっていうニュースはいいですかね、ちょっと。あ、ちょっと聞きたいですね。はい、まあ、ちょっと名前を出せないんですけど、うん、まあ、とあるその、モノマネ芸人の方で、うんうんうん、ハリセンボンの、うん、春菜さんの顔真似をする方がいるんですね。そうね。
僕一人しか浮かばないんですけど。いやいや、いろいろやってる人いますから。あ、いるの。あ、本当よかった。よかったよかったよかった。まあ、その、いるんですけど、うん、その方が、こう、とてもこう、目立ちたがり屋な性格をされておりまして、はいはいはい。ある時に、うん、吉本のイベントで、ハリセンボンのお二人のトークライブのイベントがあったんですって。うん、そしたら、そのモノマネ芸人の方は、うん、あの完璧に春菜さんのメイクとカツラをかぶってセットをして、うんうんうん、で、あの、会場、あの、チケットを買って、おうおう、で、客でや。おう、客で、おうおう、で、普通に、その、会場した時から客席にいて、おうおうおう、で、開演して、本人たちがトークしようにも、うんうん、お客さんがそっちの客席のモノマネ春菜さんを見て、うん、イベントがなんかみたいな、うん、イベントがなんかうまく始まらなかったっていう、うん、なんでそんなことしたんやろうな、まあ、なんでそんなことしたんだろうっていう、言ってほしかったんかな、そうですね、まああわよくば、うん、はい、そのいや、あの舞台上の春菜さんは、うん、まあ、うん、僕はその春菜さんの感情まで分かんないですけど、うんうん、あの一切いじらなかったとは聞いて感情、どういう感情でそういうことしたのか分かるんですけど、うん、なるほどな、そういう方とかがいたりする楽屋なので、まあほら、はい、ものまねの人ってなんかやたら公認をいただきたがるやんか、はい、本人公認ですみたいな、はい、そうですね、やったらいじられたらちょっと振られて、ちょっと僕ものまねしてるんですけど公認してくださいって言いたかったんかなまあそうなんかもしれないですけど、まあ見えなかったんですかね、ライトの関係で。そうね、たまたまね、ちょっと舞台の方が眩しいですからね。眩しいっすよ。うん、いや、そんな、でもそんなね、もう、モノマネ芸人たち、うん、もう今、とんでもないことになってます。いろいろ今、調べました。あ、そうか。調べてきてくれた。さすが、名探偵。うん、いや、ほんとね。やっぱり、うん、モノマネの方って、もうほぼほぼメインの仕事って、やっぱ今まで営業だったんですよ、ね。そうやな、うん。はい、もう今、うん、営業っていう日本中で全部なくなってて、うん、そうね、うん、はい、でショーパブも日本で今まだやってるの本当にほとんどないというか、で今モノマネ芸人たち本当仕事がなくなって、はいはいはい、もう本当ちっちゃい仕事もないレベルらしいんですよね、うんうんうん、で今モノマネ芸人ぶわーっといた人が今どうなったかというと、うん、あのみんなほとんどかな、配信アプリで、配信をやり、17とかでしょ、ポコチャとかでしょ、うん、あ、そうです、そうです、うん、やってるんですけど、うんうん、ここでね、あの、ちょっと、うん、あの、今まで起きなかったことが起きたんですけど、何、どうしたの、ショーパブとか営業に出るモノマネさんって、うん、そういうお客さんのメインターゲットの年齢層って、どっちかというと、こう、うん、ちょっと年齢上というか、30代、40代とか、下手したらもっと上。もっと上とかかな。やっぱそういう、うん、バリバリ働いてお金もある程度持ってる人がメインの客層やったと思うんですけど、うんうんうん、配信ってやっぱちょっと若いんですよね、10代20代、ほうほうほう、これによってあのモノマネが上手い下手とかじゃなくて、そのどういうレパートリーがあるかによって、うん、あの、はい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 、受けるこの配信で受ける人、うん、映画で受ける人っていうバランスがちょっと崩れてきて、でその中でもいい方の話で言うと、今そのモノマネ、うん、ショーパブ芸人会で、うん、配信で稼ぎ頭って噂されてる人がいて、あの、うん、キャリーパンパミューさんのモノマネをするマーナさんっていう方がいて、はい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 、あの方が今もういろんなモノマネ芸人に聞いた、あの人が一番が稼ぎ頭じゃないかっていう噂があって、っていうのはそのなんかキャリーちゃんに似てるんで、まあ、見た目も綺麗な方なんですけど、うん、あ、なんならそれこそマーナさんはキャリーちゃんに公認もいただいてるぐらい、あ、本当に似てるんですよ、やっぱモノマネなんで、そういう喋りながらもこう歌ったりもするんですって。だから、その方はポコちゃんかな、ポコちゃんやってるらしいんですけど、うん、配信のそういうアプリでお客さんが見てて、なんかアイテムとかそのなんか、うん、投げてくれるんだよね、うん。画面がこう派手になるじゃないですか。うんうんうん、その感じが、そのまさにキャリーパンタミの MV歌ってたら、本当にキャリーちゃんのファンであったりとか、その世界観の好きな人が、あの配信画面も、そのよりポップな原宿感のある、うん、アイテムをどんどん投げた方が、なるほどね、歌が盛り上がるってことで、ファンがそういうフォローするんですよ。うん、あ、そうなんや。あと、そのマーナさんは、うん、もう来たら僕ら何十回って今日なったんですけど、うん、あの
めちゃくちゃ優しいんですよ、性格が良くて。ああ、よかった。おうおうあそうです。うん、で、うん、あの今、40いくつやったかな、43ぐらいなんですよ。あ、なんか俺の想像と違った。あのめっちゃ顔が童顔なんですけど、43ぐらいなんですけど、何年か前にもうお孫さんができて、うん、すごい若くしてお子さん産んでて、で、自分のお子さんも若くして、そう。っていう、もう40とかで、あのおばあちゃんになってるような方なんですよ。でキャリーちゃんの真似してんの。そうなんです。で優しいおばあちゃんの面があるので、あの配信とかでこう喋ったりコメント読んだりするじゃないですか。そしたらもうあのアイテムとかよくくれる人に、あのあんたもうあの金欠なんだから、うん、もうそんなにアイテム投げなくていいよみたいな、おばあちゃん的な優しいな。でその優しさにファンはより惚れて、相手も投げるっていう、もう好循環というか。やばいな。だもうすごいらしいです。孫にブランド物の服を買ってあげられるやん。おそらく今お孫さんは結構いいものを。わーすげえなー。一方そのあのよくあのあんまりうまくいってない方の。そうですね。いやちょっと待って、お酒飲みたいそれで。いやそうなんですよ、このショーパブから配信に移ったことによって、先ほど言った年齢層が下がったことによって、うん、こう厳しくなってる人がいて、ほうほうほう、であのさんという方がいて、年齢で言うと多分30後半か40ぐらいの小太りの男性なんですけど、うんうんうん、あのレパートリーが、うん、あの寿司三昧の社長とか、いやもうあの松崎しげるとか、うん、渋いな。ちょっとその10代20代の視聴者さんには合わないんですよ。ちょっと上やなターゲットが。でも配信、でも配信しか仕事ないから信じなければならない、うん、でも人気が出ないってなると、うん、配信のファンを増やす方法として長時間やるっていう方法が最初にやっぱこうあるらしい。ファン増やしたいから、うん、今もう毎日平均6時間やってるらしいんですよ。おーすごいね、6時間って、はい、うん、で6時間、うん、なんならもうずっと歌ったりとか、うん、もうノンストップでこう喋ったりするんですって、うんうん、それすることによって、うん、あのもう喉がやられて、うん、モノマネが全然似てなくなるっていう悲劇が起きてるんですよ、このコロナのせいで。やっぱ普段のイベントとかで歌うとか、そのショーでやるって言うたら10分15分とか、うん、長くて30分40分本当に長くて1時間なんですけど、うんうんうん、毎日6時間歌って喋って繰り返すと、それはしんどいな、うん、大丈夫かな。まあもう今あのモノマネが荒れてきてて、うん、モノマネさんみんな、うん、であの美代子さんという先輩もいるんですけど、美代子さん、美代子さん、その人はあの綾戸知恵のモノマネやってるんですけど、渋いな。その人も毎日長時間やるんで、うん、長時間やるんで声が枯れるんで、枯れてるんですけど、うんうんうん、声が枯れることによってより綾戸知恵感は出てきて、うん、奇跡的に綾戸知恵には似ていってるんですよ。よかったな、はい、ただ視聴者層に綾戸知恵さんとちょっと年齢層が合わないんで、うん、あのファンは増えないっていう、その悲しい、本当に盛り上がっても盛り上がるけど、そのファンの数は増えないっていう。まああとモノマネさんでいろいろ聞くんですけど、うんうん、いやちょっとなかなかの悲劇のモノマネ芸人もいまして。何、どうしたのどうしたの。なんて知ってますかね。あ、知ってる知ってる。あ、そうですかね、うん、藤原竜也さんのモノマネとか、うんうん、まあいろいろこう前もやってたんですけど、一番よくやってて受けてたのが、うん、大沢親分やったんですよ。渋いな、渋いじゃないですか。もう勝つだよ勝つ、うんうん、そう、今の10代20代の子サンデーモーニング多分あんま見てないと思うんですよ。そうだな、今もだから張本さんしない今な。そうですね、大沢親分いないですし、そのなんで配信とかやってもこうなかなか厳しかったんですよ、うんうんうん、だからもう頑張らないとってこうなってさ、なんかそれになって、うん、ああ辛い。で、うん、モノマネで配信やろうにももう大沢親分なんでこうなかなかファン増えず、うんうんうん、でもう苦しんで苦しんで、もういろんな新ネタ作ってはこう、うん、やってみたいなやるんですけど、なかなか当たらない中、うん、逆にコロナによっていろいろこうテレビで記者会見とかいろんな人が出たりするじゃないですか。その中であの、うん、大阪 の、 あの吉村市長、うん、お知事やな、知事、うん、ああすみません知事か、吉村知事、うんうん、吉村知事 の、うん、あのちょっとやものまねやったらめっちゃ跳ねたんですよ。
へえ、すごいじゃん。もうめっちゃウケて、うん、で、なんかその評判がもう伝わって伝わって、うん、とある地上波の、うんうん、もうあの超でかい番組に出演が決まったんですよ。うん、え、すごいやん。で、それもう収録もしてもう大跳ねして、うん、で、もうあこれ売れんちゃうぐらいの大跳ねして収録ももちろんみんなよ、うん、スタッフさんも喜んで、うんうん、もちろん放送もじゃ あの OK 行きましょうみたいな、うん、で本人も SNS でドーンって告知したんですよ、うん、でそしたら放送の2日前に、うん、あのイソジン騒動あったじゃないですか、はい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 、あれで炎上して、うん、あの全部カットですってなって、うわーってなってかわいそう。で、ご本人のツイッター見たら、うん、その告知してたやつとかをもうこっそり全部削除してて。いや、それチェックしてんの、チェックしてんの、南川の血が流れてるやろ。いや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 、違う、一応、うん、どうなったのかなって、あ、いや、もう、か、そうです。